大竹しのぶが目黒蓮&星菜ちゃんとの家族ショットを披露。夏希がハスくんで、海ちゃんが星菜ちゃんで、本当に良かった。最終回を迎えた海の始まりへの思いも吐露。俳優の大竹しのぶが自身の公式インスタグラムで、9月23日に最終回を迎えたフジテレビ系月9ドラマ、海の始まりへの思いを吐露。共演した目黒蓮、スノーマンと子役、泉谷聖奈との3人ショットを公開した。ドラマで目黒は主役の月岡夏を、星菜ちゃんは夏の元恋人の南雲水希、蓮、古川琴音の娘、南雲海を、大竹は水木の母であり海の祖母である南雲茜を演じた。公開されたのは、人差し指を突き上げた星菜ちゃんを膝に乗せ、しっかり両手で支える大竹と、星菜ちゃんに寄り添う目黒のオフショット。3人ともナチュラルな笑顔が弾けている。2枚目の写真では、同じく大竹の膝に乗った星菜ちゃんがピース。その顔に頬を寄せる大竹と、2人に寄り添う目黒が映し出されている。